りました。ひろっちさんありがとう。キャーぼっしゃぼっしゃ。ゆうたくんお断りです。じねさんありがとう。あっちゃさんありがとう。ふくちゃんありがとう。しんいちさん芍薬ありがとう。ボサボサだ。シャーショーサさんタコ5個ありがとう。さだおさんありがとう。ゆうたくんタコ10個ありがとう。いただきもの。浦部さんタコありがとう。どうしてみんなこういう空いてる服を着ると褒めるんですか。やだ、やです。空いてればいいんですか。福ちゃん似合うありがとう。いいねもありがとう。お疲れ様。今日はね朝からカラスに起こされてもう眠たいですカラスがもう家のベランダでずっと低音ボイスで鳴いてて、うん、しかも一定期間ずっと鳴くの2時間3時間ぐらいずっとガーじゃガーみたいな。こんなことあるの。うわまだ寝れるよ、あと2時間寝れる。ああまだ泣いてる、ああ泣いてる泣いてると思ってずーっと意識は起きてるんだけど、いやまだ寝れるのにずっと泣いてるじゃんと思ったらさあ、ね、困った。いっくん音符ありがとう。こんばんは。そう、私最近よく眠れてないんですよ。スズメだったね、確かにね。スズメで起きるのなんかプリンセスみたいで可愛いけど、カラスの低音ボイスで起きた。ガー寝かせてください。カードリさんハート、しんちさんハートありがとう。夢見た気がする。夢見たと思う。最近毎日見てる。1ヶ月は見てる。夢ばっか見てます。としやさんバラありがとう。ハートもありがとう。みんなお話し会のメール読んでくれたかな。完売ありがとうございます。ですが完売だと言って本当に完売するとは限りませんので、キャダーニさんとコミュニケーションをうまく取ってください。よろしくお願いします。みんなのお兄ちゃん、頼れるお兄ちゃんね。お兄ちゃんとコミュニケーションを取ってちゃんと指示に従ってください。よろしくお願いします。兄貴、キャラ兄貴。ともっちさんハートありがとう。しんいちさん小判、カジノフォンテンさんお断りです。ありがとう。よろしゅう、よろしくお願いします。あのね本当はもっと長く書いてたんですよ。もっといろいろ書いてたけど、いやとりあえずまずはありがとうのお礼だけ伝えようと思って、お礼だけの部分をこう厳選して送りましたので、またね、またなんか時期が来たら追加の今日送らなかった分も送りたいと思います。今日はね久しぶりに
まつげをメイクしたので。だからもう雨で崩れちゃいましたね。もうね、お話し会最後だよ。次で、次って言ってもまだ私は振り返るもあるけどさ、7月で最後なので寂しいですね。ツアーの感想を聞けない。ツアー楽しみだねって言って終わる。あ、そう、リップも、これはあのショールームでもらった、ショールームで普段自分じゃ買うことのないいいとこのリップ、大事に使ってます、ありがとう。だからみんなからもらったもので私は生活しています。服だってそうだし、服だって靴だって食べ物、この前は魚、ね、海鮮ギフトいただいたし、コスメ道具ももらって、去年はアイスもたくさんいただいて、あ、そう、あのケースのやつよく覚えてますね。そうだよ。でもね、化粧水とかがお肌に合わ、デパコスの化粧水を使った、肌が荒れてしまう、メンバーに譲ってしまいました。でも許してください、それは申し訳ない。普段使わない、普段使わないいいものを使ったらもう肌がびっくりしちゃって。うっかりあんこさん、似合う、ありがとう。でもみんなからいただいたものをあの無駄にしたくないと思ったので、メンバーにお譲りしました。こんばんは。気のせいかなと思ってね、5回ぐらいは使ってみたんですよ。だからあのね、 MV 撮影、息をする心の MV 撮影の時もその化粧水とか使ってこうメイクしたんだけど、うん、なんかブツブツができるなと思った。やば、あれ、これかもったって。ちょっと普段からね、少しずつ慣れていかないと。あ、豪華なもの食べても、そうなの？じゃあ私キャビアとかフォアグラとか食べたらびっくりしちゃうね。トリュフとか松茸とか、私松茸は松茸の味、お吸い物しか食べたことがないので。眠れない日帰ってきた、今日はカラスに起こされた。そういうことじゃないってね。買い物行ったよ今日は。聞いてください、今日みんなに紹介したい、紹介したい新しいお酒家の住人がいます。紹介したいと思います。ちょっと連れてこなきゃ、あー、あっちに取りに行かなきゃ。ちょっと待っててください、ちょいとお待ちください。よいしょよいしょ、皆さんお待たせいたしました。じゃん、こちら、この黄色いボールです。バーンバーン、黄色の中から黄色が出てきました。なんとこれは私の出身地リンガーハットのガチャガチャです。イエーイ、長崎ちゃんぽんリンガーハットでございます。こちらのガチャガチャをね、今日はパルコで発見しまして、今日パルコに行ったんですけど、パルコでこちらを発見したので回しました。私普段ガチャガチャは可愛いと思ってもやっぱりあのね、お金がもう目当てのものが出ると限らないから、ちょっとお金をね使いすぎてしまう節があるので我慢してるんですけども、どうしても初見すぎて、このリングハットのガチャガチャどうしても回したい。しかも私のお父さんの七並べの名前知ってますか？餃子定食って言うんですよ。
知ってますかね、皆さん知ってると思うんだけど、この餃子はね、私はこの餃子狙いでちゃんぽんじゃなくて餃子お父さんにあげたいと思って、父の日だったし、このお父さん用に餃子を取りたいなと思って、これ400円したんですけど、千円札をこうやって両替して、私の財布に入っていた最後のお札でした、はあ、千円さようなら、野口英世さんさようならして、400円で回した。だ、何が出たと思いますか。5種類あります。こちら1番長崎ちゃんぽん、2長崎皿うどん、3野菜たっぷりちゃんぽん、4餃子5個各柚子胡椒付き、5冷凍食品セット長崎ちゃんぽん長崎皿うどん餃子、この5種。何が出たでしょうか。結構高いと思うんですよ、今時のガチャガチャは500円とかあるんですよ、多分これは一般的な値段。正解はボーン、5番でした。5番の冷凍食品セットを当てたので、一応餃子は入っていました。ちょっと開けてみよう、お父さんにあげる。でもな、私さ、リングハートの柚子胡椒好きだから絶対にこれ引きたい。4番、ちょっと4番出るまでまた回す。本当はね、昨日さ、ショールームで話したあのお寿司の前髪ピン、前髪クリップのお寿司の話したじゃないですか、覚えてますか。それが欲しくて行ったんよ、パルコのガチャガチャコーナーでもなくって、これをね回しました。阿部寛さん、クマありがとう。クマちゃんなかったんですよ。それでね、広島市内でガチャガチャがある大きいところっていうのがアニメイトなんですね。アニメイトの1階ってもう全部ガチャガチャなんです。びっくりするぐらいガチャガチャだから、そこにだったら寿司の前髪ピンあるかなと思って見に行ったらなくって、だから今日のゲットしたものはこちらの長崎ちゃんぽんのセットたちです。お父さんにあげよう、お父さんとお母さんにあげよう。ハリーポッターメガネのひげおじさん、だるまありがとう。じゃーん、じゃーん、じゃーん。そう、お刺身の前髪クリップゲットしたことじゃなくて、ちょっとまた探しに行きます。そう、お得、これ3個入ってる。でも4番は、4番の餃子のやつはさ、柚子胡椒もついてるし、お箸もついてるし、餃子もついてるんです。だからね、ちょっと4番狙ってく、また紹介します。ゲットしたらアイス4つ我慢してこれを回します。自力でゲットしたいもんね。長崎に少しでも貢献しよう、出身地に貢献しよう。山崎さんハート、いっちゃんタコ、しんいちさんだるまありがとう、パイナミさん芍薬ありがとう、絶対に当ててやる。以上、新しいおさき家の住人紹介でした。そしてもう一個ある、もう一個ね、パルコでね、なんかソルハさんがね、今日お仕事ね違う時間帯だったんだけど、今日ソルハさんチリパの収録だったんですよ。でお仕事の合間の時間があるからね、あるからってことでちょっと一緒に街をブラブラしとったんやけど、そこで見つけたパルコにある服屋さんってさ、あのたまにセールしてるんですね。でちょうどセールの時期だったみたいで、普通に服屋さんで服買ったらさ結構するじゃないですか。でも謎に服屋さんの角っこのとこに2着買って1000円っていうパネルがあったの。どういうことと思って、2着で1000円ってどういうこと、1着500円でも普通にタグ見たら3000円とか、普通のお洋服
洋服の中でもちょっと多分安めな方なのかな、3000とか書いてたの、サンキューパーとか書いてるのに2着で1000円って書いてあって、ソラハさんと私で1着ずつ買って、このなんかおしゃれカフェにいそうな、無印良品とかにいそうな感じの、なんかなんていう、これはなんていう生地なんだろうか、これをゲットしました。なんていう生地か分かんないけど、なんていう生地かな、レーヨン 70% ナイロン 30%、 ちょっと涼しげな生地のね、夏とか秋に夕方とかに来てちょっと散歩したいなみたいな生地のね、ちょっと長めのねトップスを買いました。結構長め、羽織っても良さそうなやつ買いました。不思議、3000いくらするのが500円で買えちゃった、どういうこと、アウトレット行くより安くてびっくりしちゃった。この前アウトレット行ったんですけどね、なんで安いか書いてなかったんですよ、汚れてるとかもほつれがあるとかも書いてなくて、安くてちょっと不思議です。しかもパルコで、レイヨンは燃えやすい、やばやばい、それは気をつける、ありがとう、教えてくれてありがとう、知らなかったから知識がまた一つ増えました。ああマネキンが着てた、確かにありそう、そういうのありそうだね、展示品みたいな、安くないよね。ちょっとこの前アウトレット行った時にね、あのね、なんか試作品だから一点物だから安いですみたいなのがあって、そういうのもあるんだなと思った、そんな感じかな。陣内さんだるま、ジロ君ハートありがとう、としろうさんタコありがとう、気をつけちゃおう、早く着たいです、ね、以上今日のゲットしたもの。雨降ってたんですよ。あのね、私ねナチュラルキッチンに行くの好きなんよ。ナチュラルキッチンって知ってますか、広島、九州やったら福岡にしかないんだけど、神戸とか東京とか大阪とかあっちこっちにあるなんかおしゃれなインテリアとか食器とか売ってるお店なんですけど、だいたい300円なの1個、高くても500円600円とかで、ちょっと高いと1000円いくらとかするんだけど、おしゃれなねとこがあってね、今日はそこをね一人でブラブラしてたんだけど、わあこの食器実家で使ってほしいって思ったけど、広島で買ってもさ持って帰るの大変じゃないですか、割っちゃうし、でも送るにしてもお皿送るのもなと思ってね、いろいろまたね持って行ったりするのちょっと大変かなと思って、何も結局買わなかった。ついつい見ちゃう、ザックレさん、なんかねナチュラルっていうだけあって木木製のインテリアと か, なんか玄関に飾るようなやつとか、あとは食器とかもシンプルめなやつとか、私が前にパフェのお皿買ったのもそこだったんですけど、おしゃれ雑貨屋に行って見たけど何も買わんかった、また行く、定期的に行こうと思います。ナチュラルロース、そうナチュラルキッチン、多分ナチュラルキッチンになってると思うけど、もし近くにあったら散歩がてら行ってみてください、楽しいと思う、見てて、いくらかな、高そうだなと思って裏の値札見たら330円なの、大体ちょっと大きめのお皿は600円とか500円とかしたけど、100円とかもあった、100円、行ってみて、1時間は潰せると思う、余裕で。
その後ね、なんかその地下にあるんよ、広島の本通りの地下街のとこにあるんですけど、その近くにあったお店がセールしてたから、もうセールって見たら入っちゃうんですね。で入ったんです。そしたらね、お母さんとどんぐらいの10代20代ぐらいの男の子の親子がお洋服屋さんにいて、でお母さんの方がなんか麦わら帽子をかぶって、その息子さんにどうかな、似合うみたいな言っててね、なんかほっこりした、ほっこりしたけど、その後なんかちびまる子ちゃんのエンディングに出てきそうだよねみたいな言ってちびまる子ちゃんのエンディングに出てきそうな見た目だねみたいな言ってて、ほっこり、それもほっこりしたけど、ちょっとどんな見た目だ。そう、シャレオだね。なんかね、その地下街のところはね、ストリートピアノがあるんよ、自由に弾けるやつ。いつ通っても誰かしらが弾いてて、すごいすごい上手くてびっくりする。ちびまる子ちゃんのエンディングっていう言い方が本当に面白かった。シャレオ、シャレオは何でもある気がする。こんばんは。私もピアノ習ってました。でもバスケを始めて、ピアノとバスケの日が火曜日で被ってたから、最初はね、バスケが終わって、バスケ終わってすぐもうピアノに行ってたんですよ。スポンジボブを見ながら夕飯食べてみたいな、フルハウスを見ながら夕飯食べていくみたいな感じの生活しとったんやけど、さすがにさ大変だし、送り迎えも、しかもさ、あの突き指とかするじゃんバスケ。だからピアノをするのはちょっと向いてないなってなってやめちゃったんやけどね。ピアノしてました。私は何年間もお母さんにお願いしてピアノ習いたいって言って、同じ学童にね、学童のバスケ部の子がピアノ習っとって、なんかおしゃれなドレスとか着て、年に1回ぐらいピアノの発表会があったんですよ。でそういう話を聞いてて羨ましいなって、そういうドレスとかに憧れがあったからね、アイドルとか好きだったし、だからドレスを着てみたいっていう理由でピアノに憧れて、すっごい何年間もお願いして、でもピアノってお月謝が高かったりするから、だから安いとこ探そうって言って、月謝が安いっていうのを聞いたとこに行ったんですよ。したらそういう発表会がないところで、発表会とかがないピアノ教室で、しかも先生がまだ20代とかの若い方だから、実家の屋根裏部屋でやってるみたいなとこだったんですよ。1回1000円みたいな。だから毎週行っても4000円とかだったんですね。だからね行き始めたはいいものの、発表会もないしドレスも着れないって、ですぐ辞めたっていうね、バスケを始めたから。そう、屋根裏部屋、おしゃれな屋根裏部屋で習ってました。そう、ただピアノの月謝高いと思います。お習字、習字も習ってたんですよ。私3歳から習字しとって、3歳から小学校ぐらいまでずっとお習字になってたんですけど、あのそれもさ、それは自分の意思じゃなくて、私の親がね通わせてくれてたんですけど、ちっちゃいからさ、そういう月謝とか分かんないじゃないですか。だからね、何にも分からず月曜日になったら習字に行くみたいな生活をしてました。私はね、そこであの泡玉っていう飴ちゃんがあるんだけど、泡玉をもらえるのは楽しみに行ってた。泡玉をもらうためっていう理由で習字教室に通ってました。
最悪月謝払って泡玉をもらいに行く子供だった。泡玉ね、今でも食べてる。この前ね、見つけてまだ売ってるんだと思って嬉しくて買ったから、この前の東京遠征の日もちゃんとバッグに泡玉詰めてったし、今日もちょっと小腹空いたなと思って泡玉食べました。そう、シワシワ系のアメちゃん、グレープとアップルとパインとかある。味が今日アップル食べた。クロさん、アイスありがとう。そう、懐かしいのを見るとね、食っちゃうんですよ。アメちゃんはあやパンと交換したりします。あやパンがあったら絶対に飴をくれるんですよ。パセリにあげるよみたいな言って、今日はこれって言って、なんかいつも違う飴をくれたりするんですね。だから私もたまにお礼であげたりします。最近美味しかった飴はね、泡玉以外だと松木用限定かな、ここからファインもあるかな、わかんないけど、その限定の岡山の桃、冷たい飴なの、ひんやりする飴があってね、のど飴なんですけど、それが美味しかった。岡山だから瀬戸内、見つけたら食べてみてください。松木用にあると思います。それ美味しかったです。クロさん、タコありがとう。デザイズハートさん、アイスありがとう。おすすめだよ。今日夜ご飯食べてなくてさ、お腹空いた。ガツンとみかん&パイン、あ、食べた？さっぱりじゃない？昨日おすすめしたのに早いね。早いですね。え、待って、今さ、このガチャガチャについてたテープをさ、あ、あった、見つかりました。汗、こういうテープってさ、こうパッて飛んでって服とかについててさ、気づかず外出したら恥ずかしいから、ちゃんと捨てなきゃ。岡山の松木用限定じゃない、松木用限定の岡山産の桃を使った飴です。違います、不正解。岡山限定じゃない、広島で買ったから、ね、夜ご飯食べたかったけど食べるタイミング逃しました。でも今日はね、お仕事先でたくさんお菓子を食べちゃった。ユニクロシールわかる？ M とかでしょ、縦長のやつね。あれ忘れちゃいがちだから、私は買ったらすぐに剥がします。試着とかする前に、お家帰ってきて洗濯する前にもう一回着てみるんですよ。お店でも着るけど、お家でももう一回着て鏡の前に立つんだけど、その時もう剥がしちゃいます。忘れちゃうからね。うん、お腹すいた。でも昨日ね、昨日業務スーパー行ったんですね。業務スーパーでさ、ナスビが安かったからね、ナスビ、なんか大きいナスビが6本入って2キュッパって書いてたから、これは買わなきゃいけないっていう、ちょっとナスビ好きの血が騒いじゃって買っちゃったから、あと4本ある。昨日2本食べて、あと4本あるけど、ね、蒸し野菜にまたしなきゃ、ヘルシーに食べたい。ナスビ、夏野菜が食べたかったんよ。いろいろ買った。ほらペコ、天ぷら、麻婆茄子、私は蒸しなすび、昨日メールで送ったなすびや、昨日買ったなすび、カレーいいね。ナスはね、お母さんが作るね、ナスの美味しいやつがあるんですよ。なんか煮浸しみたいなやつ、よくわかんないけど
今はね、昨日からは、昨日お母さんにも LINE で言ったんだけど、佐賀のおばあちゃんが作るふきの煮物が食べたくて、食べたくて食べたくて仕方がなくてね。で今度2日間ぐらい休みがある日が、今のところ休みって日があって、帰るかなって、帰ろうかなってお母さんに相談したら、その日お母さんいませんって、お父さんのとこに行ってますって言われて、お父さん単身赴任してるから、お父さんのとこに月に1回ぐらい行くんですけど、その日はいませんって言われて、妹と2人っきりでよければ帰ってきたらって言われたけど、絶対に絶対に絶対に来ません、私はいいけど向こうが絶対嫌だろうなと思って断念。愛知は行けないんですよ、愛知には行けないのよ。愛知に行く、お母さんが行く日にも私はもう休み終わる日だから、タイミングがちょっとずれちゃう、無理。昨日みょうがも買ったんだ。しかもね、妹の友達がその日泊まりに来るらしくて、より気まずいじゃないですか妹の友達と妹と私ってもうどう考えても気まずいじゃないですか。だからちょっと今度帰れません。次帰れるのはいつか分かんない。今度帰ったら絶対におばあちゃんの作ったコロッケが食べたいんだ。この前帰った時にね、あのコロッケ、次帰ったらコロッケがいいって言っとったから、あの作ってくれようとしたんだけど、なんかさ、帰る時、帰って帰省しても、帰省から帰ってきた後にすぐ撮影とかなんか収録とかであんまりむくめない時とかあるじゃないですか。そういうのもね気にしちゃって、コロッケやっぱまた今度にするわって言ったから、早くコロッケを食べに帰らんといけん。かぼちゃスープも美味しいけどコロッケも美味しい。コロッケは長崎のおばあちゃんです。佐賀のおばあちゃんのふきの煮物みたいなやつも食べたいけど、長崎のおばあちゃんのコロッケは食べたい。コロッケ、こんばんは。コロッケ何が入って、じゃがいも、なんか超シンプルなんですけどサクサクで美味しい衣が。手作りのコロッケはいいよね。商店街とかにさあるコロッケも好きよ、安く買えるやつ。かぼちゃのコロッケも好き、スーパーとかのやつ好き。おばあちゃん家に帰ってもいいけどさ、おばあちゃん家、長崎の方も佐賀の方もさ、行くのがちょっと自分の、あのお家から行くのがちょっと大変。車ね、自由に使えたら自力で行けるけど、妹にお願いしなきゃいけなくなっちゃう妹も忙しいから、大学とかバイトとか遊んだりとかで。部活終わりにパン屋でコロッケ買うのがルーティン。うわー、青春じゃん、いいな。私は買い食いとか禁止だったんだ買い食い禁止でした。悲しい、そういう青春みたいなことしてない。焼肉好きですか？好きです。焼肉食べたいです。コロッケ、ハーフハーフハーフって、ハーバーテーター。買い食い禁止だった、バイトも禁止だった。
バイトはなんか冬休みと夏休みだけ申請した人だけ OK みたいなやつだった。だから私が働いた初めてのそういう仕事は高校卒業後です。それまでは何もしてなかった。こんばんは。いや今日また喉の調子が悪くなっちゃってね、あんまり長く喋れませんって言おうと思ったけど、もう私すでに40分話していました。はあ、私いっぱい仕事してるよ。耳鼻科の受付、宅配便の仕分け、チョコレート屋さんとか結構してます。いや喉イガイガするからちょっと安静にする。私すぐ長引くから。せっかく治ったのにな。ここ 2,3 ヶ月ずっと喉の調子悪くてやっと治ったと思ったんだけど、今日またちょっと調子悪いから終わりたいと思います。ありがとうございます。金曜日ねカラオケ配信したいからちょっと安静にするわ。見てくれてありがとう皆さん。優しい。じゃあ壇上見ます。いきます。13位カメさん、12位ワウワウさん、11位ジロくん、10位阿部寛さん、9位浦部さん、8位安部さん、7位いっちゃん、6位ともっちさん、5位くろさん、4位ふくちゃん、3位としろうさん、2位あっちゃさん、1位ゆうたくん、ありがとうございます。ありがとう。カラスに負けるな。わかった。今日はカラスに負けずに熟睡できることを祈りたいと思います。ありがとう。またね、見に来てくれてありがとう。バイバーイ。